はい、今ですね、ナナちゃんというね、さっき皆さんの正面に座っていた、メスのチンパンジーが大人ですね、やってます。で、はい、今枝を使ってますよね。はい、で、さっき、あれチェリーという子がやり始めちゃいました。で、これは本当はルール違反なんですね。まず最初ナナちゃんがやってたので、ナナちゃんがやる権利があるんですけど、勝手にやり始めちゃいました。でもナナちゃんは怒ってませんね、今食べてるから。この仕組みはですね、まず上の層にあるものを今ナナちゃんが一生懸命枝を使って落とそうとしてます。まあ、今チェリーが、いるので積極的にはやってませんが、で下の層の真ん中に開いてる穴が今チェリーがかがんで、先に穴がもう一個開いてるんですね。チェリーがかがんでますよね。あそこと UFO キャッチャー下の真ん中の穴がつながっているので、中に入っているものを食べることができますよと。なので最終的に出てくる穴の前にいる子がしか食べれないですよね。なので、まあ、今奈々ちゃんを落とそうとしてますが、ギリギリまで寄せてチェリーがどくのを待ってます。時折見てますよね、チェリーの方を。はい、で次は奈々ちゃんの番なんですけど、あ、チェリーも、あ、えらい待ってますかね。奈々ちゃんが今落とそうとしてます。あ、順番でやってますね、すごい。あ、ダメだダメだダメだ、あれ、奈々ちゃん落としたんですけど、あ、チェリーに横取りされちゃいました。もしかしたら喧嘩になるかもしれません。ただ、まあ、本当悪いことしてるのはチェリーなんですね。ただなんでそれが奈々ちゃんすぐに怒らないかというと、さっき紹介した第一のボンボン、この子のお母さんがチェリーなんですね。はい、で本来であれば群れのリーダーはですね、1位はお母さんであれ悪いことしたら怒んないといけないんです。ただボンボンはですね、まだね